7ナチュラルレディオステーションのネットラジオ楽屋トークパート2ということでドンタクヤマドンタクゴールデンウィークスペシャルということで、はい、今日はゆるく、うん、いつもの倍ゆるくお届けしております。ゲストには、はい、俺らのバック DJ そしてトラックメーカーを務めているシュワルツ、よろしくお願いします。ということで3人でね、はい、アイリーナと繰り広げていこうかなと、うん、パート1な感じ全然ないね。でも、まあ、ほとんど2人やけどねまあこの空気感だけ、はいはい、捉えてもらえれば、はい。で、パート1ゆずちゃんのメッセージ質問の途中だったんで、あ、引き続き質問を、うん、あともしシュワルツさんが女の人だったらこの人と付き合いたいというエレメント36のメンバー、付き合いたい人と付き合いたくない人、よかったら教えてくださいと。付き合いたい人エレメント36の中でだったらバンキッシュですかね。バンキッシュ、おお、まあ頼りがいあるよね、はい。バンキッシュ、もう付き合いたくない人はナンバーワンでノザルですねノザル、はい、まあエレメント36のリーダーよね、ノザルが、まあ、リーダーとは付き合いたくないと。付き合いたくない、なんでかいな。いや、なんとなくさっきのリコライオンさんと一緒で、うん、見てきたけん、見てきたけん、まあそうやね俺もノザルとは付き合いたくないよ、確かに。じゃあノザルと俺が一緒ってこと、うん、ノザルとリコライオンどっちと付き合うって言われたら、おうおうおう、ノザルやろ。あれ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 、それはノザルやろ。いや、それちょっと怪しいっすね。あ、嘘、はい、すごい微妙。どっこいどっこい、どっこいどっこいか。あ、まあでもリコの方が楽しいかもね、付き合ったのって、うん、ノザルちょっとむずいもんね。夢は与えれるよ、これそうマジでまあ傷つく分幸せももらえるかもね。そうやね、うん、あのなんていうんですか、剥がれんじゃないけど、うんうんうん、等価交換的なノザルに関してはもう何回な、別れる時までも分からんかったなって終わりそうな気がするねあの人分からんかったわみたいないやでもカリスマ性はありますから。あるね、あるある、うん、スターやけんね、うん、まあだけん女にも、まあもちろんね顔とか整っとうけん、うん、好かれると思うけど、うん、男にマジ好かれるよね。そうやね、うん、まあ、なんかこうなんていうとかやな、スター錦野晃のこう生まれ変わりじゃないけどさ、二世みたいな。そう、ね、まあ本当カリスマ性すげえあるっちゃけど、うん、なんか抜けたとこがあるみたいな、うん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 、こう愛せるかっこよさがあるよね。なんかね。いやゆずちゃんね、かなりこれはあの内部をえぐるような鋭い質問だったと思います。ね、まあそうか、エレメント36っていきなり言われてもわからん人もいっぱいおるもんね。うん、エレメント36ってシュワルツの、はい、所属するヒップホップのクルーがありまして、はい、メンバー紹介してもらっていいですか。まあ、リーダーにノザル。ノザル。バンキッシュ、バンキッシュ、ハマーディという、3MC、ね、3MC、はい、うん、でまあトークボックスでモスケ、うん、博多エシ、博多エシ、ボーイズ36、オスザルで、まあ、バックDJで私シュワルツ、はい、なるほど、の6人でエレメント36、はい、なるほど。まあなんかそのオスザルはね結構エレメント36のこう衣装の絵を描いたりね、はい、デザインしたりとか、はい。まあ、のすけのトークボックスは俺らのね、あのチェンジっていう、アルバムのチェンジっていう曲 の、 あの最初のねイントロのトークボックスをやってもらったりとか、はい、あとは何やろ、まあ、バンキッシュは同い年やしね、はい、結構一緒に頑張りをイベント一緒にやったりすることもあるし、ノザルはもう付き合い長いしね、何かとね腐れ縁でね、はい、まあ、一緒に麻雀やったりもするしね、はい、そうですね、うん、その6人。あとハマディも俺付き合い長いもんね。ハマディが歌、まあこうエレメント36入る前からの知り合いだったけどね、結構酔っ払った男なかなかと見てきたけどもね、ほんと一人どれ一人とっても濃ゆいよね、キャラがエレメント36は。ほんとに飽きることがないね、まあ、エレメントはすごいよね。すごいよね、あの、うん、あの一回うちの、今住んでる一軒家、うん、お化け屋敷だったんですよ、うん、あったね。でそこにあのエレメント36があの問題を解決しに行きましょうと、はいはいはい、でノザル、うん、で OS36、うん、で多分茶化しに来たんやろうな。でもなんかその頃ほらリコの家でこうお化けを見たっていうやつが続出しよったっけ、うんうんうん、まあ解決しに行きますよと。そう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 、エレメント36が駆けつけてお化けも怖がるんじゃないかとね、うん、でまあ OS36 ノザル、うんうん、あとバンキッシュが来て、バンキッシュ、あのね一番怪しいって言われてる、うん、あの物置小屋を、うんうん、全部壊してもらったんですけど、はいはいはい、まあ、めちゃね多分本当は怖い、うん、あの作業だったと思うんですけど、うんうん、まあ、彼ら3人がいてくれたおかげで全く怖くなく楽しくあの解体作業ができたんですけど、ね、まあでもそのしばらく大騒ぎやったよね、うん、なんかボロボロの日本人形が出てきたとかさ。そうよ、ね、うん、あそこはなんか俺ってみんな
な言いよったけどね。いや野猿は霊能力がめっちゃあって、うんうん、なんかうちの間取りとかも来たことないのに全部当てたりしとったし、うんうんうん、いやあいつのおかげで除霊できたんじゃないかなとエレメント36にはなかなか頭が上がりませんけども、そんぐらい濃いメンツですよね。いやね本当にエレメント36 濃いっすわ、うん。まあそんな、シュワルツがこうエレメント36に所属しながらも、うん、まあ俺らのサポートしてくれていると、うんうん、そんなシュワルツヒップホップとの出会い聞いておきましょうか。出会いはまあその当時パフダディから入ったんですかね。おがもうミッシングユー、うんうんうん、あれそのミッシングユーですかね、うん、それ聞いてあこれやばいと。高校生ぐらい、高校ぐらいですね。パフダディと出会ってヒップホップやべえなと。でその頃ちょうつけてるのがジェニファー・ロペスだったんですよ、うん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 、でもその彼女もやばいし、これはヒップホップやるしかねえなと。やるしかねえのやっていうか、まあ聞いとこうと。でもさその頃シュワルツってこう何音楽的にはさ別にラップをやりよったとか DJ やりよったとか全くないです。そうよね全くないです。でバイオリンをやりよったとよねその頃も。いやその頃はいや自分はっきり言って隠しよったっすね。えそのバイオリンやりようこととかは、うん、全く表に出さずに。あもう別として、別としてまあバンドでやり、バンドでうんなんかハードコアのね。そうですねハードコア。ああね、はい、じゃあバイオリンはもう小学生ぐらいからずっと。そうですねちっちゃい頃にやりよって、それはなんかあまりこう人には悟られんよ悟られんようにするね確かに、はい、それでバンドやって、はい、で福岡出てきて、出てきてそれで、まあ、でもその出会いで俺らと出会って野猿とかと出会ってヒップホップ始めた感じか、はい、なるほど。じゃあずっと結構ヒップホップは好きやったけどプレイヤー側になることはなく、ね、本当も聞くだけ、うん、思います。ジャンル、まあ、自分がやりよう音楽のジャンルはまあバイオリンやったりそのハードコアのバンドやったり、はい、違うのやりつつ、はい、まあ、やっと今ここヒップホップやれるような環境になったと。そうですね。なるほどね。なんか聞きたいことないですかリコさん。あいいですか。いいですよ。まあいろいろ聞きたいことあるんですけど、はいはいはい、まあちょっとねせっかくアーティストの側面を見ていきたいので、うんうんうん、ちょっと真面目な話をねあの NRS のバック DJ をですね、はい、だいぶこうやられてるわけじゃないですか、はいはいはい、ただその、まあ、いろんなライブをこう一緒に経験してきたでしょ、はい、一番こう自分の中で、はい、わ NRS やっとってよかったじゃないけど一番ぶち上がったライブって、はい、あ聞きたい聞きたいそれ。ぶち上がったのサンセットっすかね。サンセットライブ、はい、あでそのなんかあれがあって物語があって、うん、その前の年に、リコライオンと行ってたんですよ、うん、あそうやったね、はい、うん、遊びに遊びに、うんうんうん、で最後のフィナーレの時に、うん、リコライオンが来年は俺ここ出るけんと、うん、絶対出てやるけん言って次の年シャッと出たという。いい話やん。いいの持ってる。いい話やんそれ、うん、それでも有言実行したこの人たちかっこいいと。間違いないな。もうなんか嬉しいわ。ちょっとなんかあの感動して言葉も出なくなったけどね一個一個がね喋らん分重いんよ。そうやね、うん、まあいいエピソードあるね。ああ持ってるね。あなるほど。なんか自分がなんか振ったみたいな感じになってませんか、うん、大丈夫ですか、うんうん、なんかこう仕組まれとったんじゃ台本ありきじゃないのかっていうねまあでもほんと俺らとしてもねサンセット出ることすげえ目標やったけどね、うん、あの1回目サンセット出た時はほんと興奮したね、うん、まあ、今でも忘れられんけど。じゃあもうね、うん、せっかくもうぼちぼちラストですか。あラストですね。まあそのシュワルツファンもね結構多いんで、うん、なんです、うんうん、あのシュワルツファンに向けての一言と、うん、あとはまあね最後こう有言実行なんていう言葉が出てましたんで、うん、これこ一応公共の電波ですので、うんうんうん、なんかこれをやってやるぞみたいな一言なんか一個言っちゃってていいんじゃないのかなっていう一言を欲しいですね。今年10秋、うん、年末ぐらいにかけて、うん、まあ、シュワルツ名義のアルバムを出したいなと、うん、出す、はい、出しちゃいますかついに。もう、まあ、ちょっとずつ今動きようんですけど、うんうん、まあ、NRS の力も借りつつ、うん、1枚仕上げたいなと。出しちゃおうかなと、ね、いやこれはもう楽しみですね。まあ俺ら側もすげえ楽しみだしね、やっとシュワルツが動いてくれるけんね。まあ皆さんもこう首を長くして待っててほしいなと。まあなんかこう見えてきたらね、うん、そのいつリリースとかが、うん、またシュワルツゲストに呼んで、やりたいと思うんで、その時まで
お待ちくださいと、はい、はい、こいつは言ったらやる男なんで皆さん楽しみに、はい、ということで本日はゴールデンウィークスペシャルシュワルツをゲストにお届けしました。ありがとうございました。また次週もチェックしてください。ブルース、ドンタック。